皆さんこんにちは。こんにちは。本日の、695回目ユニークキャリアラウンジのインタビューを務めさせていただきます渡辺舞希と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、今回はらしさは自分で作るパーソナルトレーナーの木戸美和さんに学ぶ人生の磨き方とはというテーマで、木戸美和さんにゲストとしてお越しいただいております。今日も楽しく、話していけたらなって思うので、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。始める前にですね、軽く私たち U29 の取り組みについて簡単に説明させていただけたらなと思うのですが、改めて U29.com は29歳以下U29 世代を毎朝一人ゲストとしてお迎えして、その方のユニークな部分というのはどういうふうなところなのか、で、そのユニークな部分っていうのがどういうふうに形成されていったのかというところを、インタビューしております。私たちはその姿を新たなロールモデルの一つとして発信して、こうして見てくださっている方々や、記事を読んでくださっている方々の多様な働き方、そして生き方のヒント、アイデア、また乗り越えようとしている壁、そして新たな人生の道を開拓していくきっかけになればと思って活動しています。そんな U29 世代のユニークなゲストとして美和さんをお迎えしているのですが、きっとね、この中にもたくさん初めての方いらっしゃると思うので、美和さん、ちょっと簡単に自己紹介、どんな、今どちらにいらっしゃるのかとか、どんなことをされているのかっていうのをざっくりお話しいただけたらなと思うのですが、お願いしてもいいですか？出身は大阪です。で、私はずっとイベントの仕事をして、で、その後筋トレが趣味だったんですけど、そこから発展してパーソナルトレーナーになりました。で、ずっと大阪、生まれも育ちも大阪だったんですけど、去年の秋から沖縄に移住して、沖縄でパーソナルトレーナーを今しています。パーソナルだけじゃなくて、他にもイベントを企画したりとか、あとはプロテインのプロデュースとか、ダイビングショップのお手伝いをしたりとか、SNS 運用をやったりとか、もうとにかくいろいろすごい。いろいやっろでてすまね。す。ありがとうございます。よろよしろくしおく願お願いいいしたします。ます。もう、そうですね。もうテーマにあるように、自分の人生をね、いかに輝いているか、そして、もう、見てるだけで、美和さん輝いてますので、今日はそんな美和さんをインタビューしていけたらなと思っております。お願はいい。しまおす。願いします。で、すごく本当に面白い、その、ことをいろいろされてきて、今の、そのパーソナルトレーナーっていうところにたどり着いたと思うんですが、早速そのちょっと遡って、中学生とかそれぐらいとか、なんか学生の時とか小さな頃に、その今の自分の価値観とか、あとはその、なんだろうな、気持ちの構え方とか、そういうのに影響したなっていうことって何かありますか？例えばスポーツとか何でもいいんですけど。スポーツはずっと中学、高校と柔道をやってました。柔道。それはもうガ部リガリ活で。だったんですけど。あ、そうです、そうです。部活で。別になんか柔道が好きってわけじゃなかったんですけど、真面目な運動部が柔道だけだったんで そうなんですね。みんななんかゆるい部活しかなくて そうなんだ。じゃあ自分からそのきつめなところに突っ込んでったって感じですね。そうですね、なんかやるからには全力で、やらないんだったらもうやらないみたいな、すごい白黒つけたいみたいな 性格なので。そうなんですね。もうメリハはい。リ、まあ、きっとそれも今のそのボディメイクとか、そのパーソナルトレーナーとか、そういうのにも関わってると思うんですけれども、ここではそのやっぱり周りの人とか、何かその環境っていうのはやっぱり自分に合ってたなとかってありましたか？そうですね。やっぱり目標を持って何か取り組んでる人たちが周りにいるっていうのは、自分自身成長させられましたね。そうですよね。私も武道やってるんですけれども、やっぱりそのおお。剣道やってるんですけれども、やっぱり武道っていうのはすごく、その
テキパキしてるっていうか、そのメリハリがあってすごいいいなと思います。うんうん、かっこいいですよね。思います。そうなんですね。これはどれぐらいやってらしたんですか？中学高校までなんで6年間やってましたね。うん、6年。ああ、その後はもう柔道は特にそのやらなかったんですか？そうですね。高2、高3あたりからなんかみんな柔道の目標を持ってすごいその道を突っ走っていってたんですけど、私自身はなんか違う面白いことも自分はできるんじゃないかなみたいなっていうのがもこもこと出てきて、あ、じゃあもう次は柔道じゃなくて違うフィールドで頑張りたいなと思って柔道は引退しました。ああ、そうなんですね。その柔道部に入った時ってその家族の反応とかってどんな感じだったんですか？家族は最初中学入学して私を吹奏楽部に入れたかったみたいで。そうなんですね。なんか姉も吹奏楽部だったんですけど、親としては姉妹2人なんで、なんかちょっとお嬢さんじゃないですけど、クラシックバレエを習わせたりとかピアノを習わせたりとかすごいおしとやかなお嬢さんに育てたかったみたいなんですけど、はい、無理でした。そうなんですね。あ、もう私も全く一緒ですね。なんか私もバレエとかピアノとか習ってたんですけど、そっちじゃなくて、まあちょっと男気がある方向に自分は進んでいきましたね。そうなんですよ。そうですね。高校でもその柔道をされていたっていうことなんですけど、ここでは何かその、あ、待ってくださいね。はいはい、はい、あの高校でもあの武道、ちょっと待ってくださいね、音がちょっと待ってくださいね、はい、私の方が大丈夫です。ああ、ちょっと聞こえづらいですね。今どうですか？あ、もう一回話してもらっても大丈夫ですか？あ、聞こえますか？いけますか？あ、大丈夫です、大丈夫です。お、よかった。ちょっとでも聞こえづらいかなっていう感じなんですけれども。お、近づきます。今どうですか？あ、大丈夫です。あ、よかった。はい。なんかその高校の時とかは、やっぱり、あの勉強も大変だと思うんですけれども、どういうふうにその部活とバランスされてましたか？バランスか、正直柔道メインでっていうぐらい受けだったんですけど、ただそれこそなんか柔道以外の道っていうのを考え出した時に初めて勉強に火がついて、で、まあ、英語がその時は好きだったので英語を一生懸命勉強したり、なんかどういう大学に入るべきかなとかもその時初めて考えて勉強しだしましたね。ああ、そうなんですね。それはもう高校の後半ってことですか？そうですね、後半です。引退あたりみたいな。そうですね。この柔道でその自分が何だろうな、学んだこととか、その養われた精神とかって何か自分で思うところはありますか？柔道で学んだのは、そうですね、コツコツ努力積み重ねる大切さ、ね、ずばり、うん、その通りですね。本当に最初が本当に体が細くて、で全然もう試合出てもすぐにポンと負けちゃうんで、
周りからデルポンって呼ばれてて、うん、どんどんお前はデルポンだきつい、うんね、負けず嫌いなんで、いっぱいご飯を食べたりとか、その周りの人よりも筋トレを頑張ったりとか、ちょっとずつちょっとずつ毎日積み重ねることでやっとベルポンじゃなくなりましたね。おお、すごいかっこいい。ここでは何か入賞されたりしたんですか、大会で？あ、そうですね、高校は大阪で3位に。すごい。デルポンから3位ですね。昇進しました。すごい。え、それもめっちゃ大昇進ですね。努力ですね。そうですね、大事ですね、毎日。もう本当に、でもスポーツっていうのはその1日2日で本当にできるようにならないもので、もう忍耐力が必要ですよね。なんですね。で、ここで、ま、そのちょっとこうやってライフグラフっていって、ちょっと人生のちょっとでも入賞はできたものの、そのなんかスランプみたいなのってあったんですか？入賞する前に、うん、あ、左のすねの骨折。あ、前だったんです。左の。そうです。あれ、それが前で、練習中に足のすね折っちゃって。あ、すねってなんかぶつけただけでも痛いじゃないですか。うん、それが柔道場でバキッって音立てて、うん、もう折れるときって吐きそうになりますよね。でもなんか直後はアドレナリン出てたんで、あ、そんななんか痛いっていうのがなくて、むしろなんか立ち上がろうとして、うん、止められて、今の音はやばいからみたいな。で、そうですね、半年か、それもうちょっとかな、練習もできないし、なんか、私の足の骨が細くて、手術もできなくて、こんな機械みたいな装具をつけて、ずっと高校その半年間過ごしてたんで、すごいなんかね、女子高生なのにこんななんか やみましたね。そうですよね。半年って言うと短いように聞こえるんですけど、体感だと本当に何もできない時間ってきついですよね。そうですね、うん、長かったです。なんか長いね。しかも高校生活の半年って大きいですよね。そう、なんか周りが彼氏とかなんかでき始めた時ぐらいで、私なんかもうこんななんかファンであるのにどうしようみたいな。そうですよね。やっぱりまあそこで、でもそれで歯を食いしばって頑張って、その大阪府で3位っていう。そうですね。うん。いや、うん。ましたね、それは。その半年できなかった思いとかしんどかったのを復帰戦で全部ぶつけてやろうっていう。あ、すごい負けん気根性みたいな、なんか反動ですね、もうそれはね。すごいな。そうなんですね。まあ大阪、なんか新潟、私新潟出身なんですけど、新潟の3位と大阪の3位って違うなって思います。人口的にもすごいなって思います。で、ここでその先ほどもみやさんおっしゃったように、まあ、柔道以外でも楽しいことを見つけたい、で将来についても見据えるようになったと思うのですけれども、ここで勉強頑張って、で大学には進学されたんですか？大学は、はい、で 何学部とかだったんでしょうか？そう、地域保健学域の教育福祉学部という教育と福祉を勉強するところです。そうだったんですね。
そっちの方にはもともとなんかその興味関心があったという感じなんでしょうか。興味は、そうですね、親が介護事業所、すごい介護とか福祉系を自分が身につけてたら、いつかなんか家族の役に立ったりとか、もし何かやりたいことが見つからなかったら、まあ、そのし、あの勉強したことを生かして、そこで働こうかなと思ってたので。なるほど。じゃあそこまで考えられてたんですね。いや、でもなんか、その時はもう本当それだけでした。で、行ってみて、大学生で柔道に費やしてた時間ももう自由になるわけだし、そこから好きなことはもっと見つけようっていうので、安牌をとりあえず取って。ああ、そうなんですね。大学生活はどんな感じでしたか？楽しかったですか？すごく楽しかったですね。最初は、柔道がない生活が、なんか自分の中で違和感すぎて、なんかどこにそのエネルギーをぶつけていいんだろうみたいな気持ちでも、その勉強をしていく中で、海外に行きたいなっていう気持ちが強くなって、そうなんでで、すね。目標をゲットしたらまた 全力で進すむ。ごいなあ。もうなんか何でもできちゃいそうですね。基もう本。自分のやりたいことに わがままに いやーすごい。でも自分にやっぱりわがままになるってすごく大切なことだと思ってて、なんか自分の自信をつける時もやっぱりもっとできる、もっとやろう、もっとやろうってやった方がやっぱり自分自身もどんどん強くなるし、それがまた成功した時に自信につながりますよね。そうですね。なんか、なんだろう。私は結構何でもやりたいこととかが自分の中ですぐに出てくるんですけど、お客さんとかと話しててもなんか、ぼやっと浮かぶぐらい、いいなぐらいで終わってしまうっていう方がすごい多いなって思うので、もっとなんか、ねえ、それ全然実現できますよ。水着着て、なんか堂々と道歩く、そんなん全然できますよ。一緒に頑張りましょうみたいな。わね、やりたい目標を本当に自分が実現できるっていうのを、ね、考えて行動すると全然未来も変わってくるなと思いますね。そうですね、確かに。もしかしたらそういうことができる人ってあれなんでしょうかね。なんだろう、イメージ、そういう自分をイメージするのが得意なのかなんだろな。う、なんかぼやっとしてるとかじゃなくて、もう絶対これはやりたいみたいな気持ち、それをしてる自分以外もう想像できないってああ、やっぱりそうなんぐらい だ。追い込みます。あ、美和さんもそういう感じなんですね。そうです。なるほど。きっとそうですよね。自分、こうなりたいっていうその明確なビジョンがあると、なんだろうな、まあ筋トレとかも何でもそうですけど、折れずにやっていけますよね。そうですね。いいこと聞いた。そうですね。で、先ほども留学というか海外の方に興味があるとおっしゃっていたんですけれども、こちらは何かその大学でされたとか、なんかそのサークル入ってたとか、そういうことはあったんですか？なんか最初はスタディツアーみたいな形で海外にハワイとか、ハワイのパシフィック大学に行ったりとか、カンボジアに行ったりとかっていう短期でツアーで行ってたんですけど、もっとなんか自分の今いる環境と違う環境に身を置いて、どっぷり浸かって勉強したいなっていうので、それでフィリピンの国立教育大学っていうところに半年留学をしました。フィリピンか。へえ。なぜフィリピンをそれも
選ばれたんですか？これはうちの大学の先生のご利用しでした、ね、そうなんだ。もう木戸さんフィリピン行くべきだよ、人生変わったあ、あるかもしれないですね。うんうん、そうなんだ。なんかインドも行くとか人生変わるって言われますけど。あ、いますよね。言いますよね。うん、なんかきっとそんな感じなんでしょうかね、フィリピンも。あ、ちょっと待ってください、すいません。はい、大丈夫です。すいません。いい、大丈夫です。危ない。ああ布団が布団が布団だとか言って、おお、実際にありそうなことでした今現実そうなんですね。じゃあフィリピンに行かれて、その教育福祉について学ばれた。で、なんかそのカルチャーショックとかってありましたか、向こうで？カルチャーショック、なんか人と人との距離がめちゃくちゃ近い。なんか普通にお店とかご飯屋さんとかでもやたら隣の席の人が近くに座ってきたりとかえ、もうちょいスペースこっちあるやんみたいなのを握りに来たりとか。あ、物理的な距離感ですねですけどそう、公共交通機関とかもなんかめっちゃぎゅうぎゅうに、もうこんな状態で。ああ、あと普通にクラスメイトとかもなんかもう家族みたいな感じで超フレンドリーに、ガンガン距離詰めてコミュニケーション取ってきますそうなんですね、いいですね。へえ、まあ、あのあれですよね、きっとなんだろうな、フィリピンとか、まあ、結構私もそっちの方に結構友達がいたりするんですけど、なんだろう、アットホームですよね。なんかそのすごい受け入れるのが上手というか、本当になんかもうありのままをそのまま受け止めて愛してくるっていう感じですよね。うん、そんな感じですね。そのフィリピンとかその海外留学、もしかしたらこれ見てる方でも海外留学ちょっと興味ある方もいると思うんですけれども、不安じゃなかったですか？そうでもなかったですか？不安なかったですね。うーん、なんだろうな、なんか絶対なんとかなるだろうっていうあ、なんか楽観的なんですかね。なんとかなるだろう。まあそうですよね。そう思える人と思えない人がいると思うんですけど、きっとミヤさんはそう思えたり楽観的な。かもしれない。なんかすごい確かにめっちゃ不安になったりとかなんか落ち込んだりとかあるんですけど、最終絶対なんとかなるだろうっていう謎の自信を持って。大事。根拠のない自信って結構本当の自信につながったり、あと本当になんか成功しちゃったりしますもんね。なんとかなってないってことはまだじゃあ途中なんだみたいな。最終は頑張ろうみたいな。成長期ですね。そうですね。なんかそのフィリピンの方でその社会福祉って言われると、どんなことをその日本とはきっと違うことをもうやられてた、なんか活動とかされてたりしたんですか？あ、活動は毎週週末にストリートチルドレンに、食事を配膳したりとか、あとお世話したりとか、一緒にお勉強したりとかっていう活動を地元の教会でやってました。へえ、地元の教会で。あ、え、フィリピンってカトリックですか？とかキリスト？はい、そうですね。なんか、ね、私がいたところは、どこだったんだろう。
うわ、もう全然思い出せない。何年前だ。大学4年生の頃ですよね。大学4年の時に行きました。何歳だ。20前半。今29なんで。ああ、じゃあもう5年以上経ってるんですね。本当に子供たちがとにかく可愛くて、なんかいろいろ学ぶことは多かったです。なんかそのフィリピンのその留学を経て、自分が一番その学んだこととか気づいたことって何かありますか？学んだこと、そうですね、もちろんフィリピン受け入れてくれるところはすごくそういうアットホームなところとかあるんですけど、自分自身がいかに向こうに対して歩み寄るか、そこが大事だなっていうのは思いましたね。なんか児童養護施設だったんですけど、そのトリートチルドレンを世話してた期間っていうのが、その児童養護施設で結構そのトリートチルドレンの家族に対してのケアとかも一緒に同行させてもらってたりしたんですけど、いくらアットホームで何でも受け入れてくれるフィリピン人だからって、複雑ななんか家庭環境とか社会状況のある人とかだと、やっぱり私が外国人だし、なんでこの人に対して私らのこと話さなきゃいけないのみたいな人とかもいたんですけど、最初は結構そういう感じでちょっとシャットダウンされちゃってたんですけど、私自身がいろんなことを勉強したりとか、向こうの文化とか向こうの地域の社会状況とかを勉強して、ちゃんと対等まではいけないですけど、こっちも準備をして歩み寄ってるよっていうのを姿勢を見せることによって、少しずつ心を開いてくれて、なのでいくら向こうが受け入れてくれるからってそこに甘えるんじゃなくて、自分自身も努力して相手をリスペクトして受け入れるっていうことがすごく大事なんだなっていうふうに思いました。いやー、すごいいい言葉。なんかそうですよね、受け身というか何でもそうですけど、やっぱり自分から自発的に行動していったり、その相手を知ろうって思う気持ちって、やっぱりその行動、まあ、言葉とか関係なくそれがね相手に伝わって、でそれがお互いの受け入れる力っていうのにつながっていくと思いますけど、じゃあそれが美和さんが学んだことだったんですね。それは何かその今の力にとかにつながっているところはありますか？よくよく考えてみて、あれ、なんか今の自分のこういう行動につながってるかも、考え方につながってるかもみたいな。めっちゃ観察するところですかね。ああ、観察。そうですね、なんかその相手を知ろうとするっていうのを直接的に質問したりとかしていろいろ話を聞くっていうのもあるんですけど、特に目を光らせて相手の変化とか相手のちょっとした感情の動きとかをしっかり見てから、自分がじゃあどういう対応をするのかっていうのを決めるようにしてますね。パーソナルとかだと特にそれが生かされてて、いきなりお客さんが何でも話してくれるとか、何でも自分の体のこと相談してくれるっていうことはないんで、確かに自分が見て、あ、これこうじゃないかなとか、こういうなんか疲れてらっしゃるなとか、膝ちょっと痛そうかなとか、いうのとかもしっかり見て、直接それを突っ込むというよりかは、なんか調子どうですかとか、ちょっと質問しながら、それでやっと相手に話してもらう
うんうん。っていう見るところですかね。ああ、すごい。それは、なんか柔道とか武道とかもそうですよね。なんだろう、その相手の動きのその出方とか、いろいろ洞察力がやっぱり大切になってくると思うんですけど、きっといろんなことがつながって、今のことにつながって、あの今のその美和さんがされていることにつながってるんですね。そうですね。なるほど。で、ここでそのフィリピンでさまざまなことがあったと思うんですけれども、ここでたくさん、まあ、大学とかで、あとは社会の中で、学ばれて、でここからはあの、まあ、これ4年生だったということで、あ、飛び立ての留学だったんでしょうか。あ、飛び立てです、はい、あ、飛び立てだったんですね。はい、うーん、8ヶ月間ですかね。あ、そうですね。でここからあの4年大学4年生 でこの後に卒業されて、で卒業後のそのは何をされていましたか。最初就活ではあのアナウンサーになりたかったんですよ。アナウンサーっぽい。本当ですか。アナウンサーっぽいです。なりたかったんですけど、結局辞めて地方に行くことが決まってたんですけど、それを辞めて大阪であの同じ MC とか司会のイベントの事務所に所属して、ずっとイベントのお仕事をしてます。イベント、イベント、すいません、ちょっと待ってください。それ、またアナウンサーっていうのは、なんで、その、なんでという聞き方も変だと思うんですけど、その方向性にしたのは、なぜだったんでしょうか。何を思ってのことだったんでしょうか。なんか、人前に出たいとか有名になりたいとかではなくて、福祉を大学で勉強して、一般的なニュースとかで知らないような社会的背景を抱えた人、例えば虐待のニュースとかだと、すごい虐待した親がバッシング受けたりとか、同じ目に遭えばいいとか、たくさん非難されるのが多いと思うんですけど、実際に大学で実習だったりとか、フィリピンとかでも現地でも、その加害者にあたる親とお話しした時とかに、やっぱり加害者になるまでにいろんな背景があったりとか、その人自身がたくさんの問題を抱えてたりとか、苦しんでいるっていう状況があるっていうのを知ったんですよ。で、そこで知って、じゃあいかにその人自身も幸せになるかっていうのを考えるために、いろんなサポートをずっと勉強してきたんですけど、その部分っていうのが、やっぱりなかなか社会ではスポットライトを浴びる機会がないなっていうふうに思ったんですね。どうしても、大学内で話する分には、やっぱりそういう人に対する理解がある同級生たちがいるんですけど、一歩大学出たりとか、いろんな友達、地元の友達とか、他のアルバイト先の人とかっていうのとお話ししたときに、どうしてもみんなが知らない面もあるんだよっていうのを変わらなかったり、何度かもどかしいなっていう気持ちを抱えることが多くあったんですよ。うんうんうん。その時に大学の先生に、福祉っていうのはどうしても明るい、すごい楽しいものとして社会では捉えられてないし、どうしてもなんだろう、偏見があったりとか、こういう見方ばっかりされるとかっていうのがあると思うけど、木戸さんっていう存在を通して見る福祉はまた違うものになるんじゃないかなっていうふうに言われたんですよ。うん、私は結構、まあ、人の前に出て話をしたりとか伝えるっていうのが好きだったので、うん、じゃあ私がそういうニュースとかもっと世間に出ていって、何か福祉であったりとか、そういうまだスポットライトを浴びてない社会的弱者の意見とかを私が代弁することができたら、また
問題に対する違う解決策だったりとか、本当の意味での解決が見つかるんじゃないかなというふうに思って、それで報道記者とか報道キャスターになりたいなと思って、アナウンサー受験を志しました。じゃあ自分がその伝えるその社会とそういうスポットライトが当たらないところの仲介役になろうっていうことでアナウンサーを目指されたんですね。そうですね。うーん、伝えられるんじゃないかって。うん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 。そんな思いから。ああ、じゃあやっぱりフィリピンの留学はすごいそこら辺のその気づきとかにつながっていたんでしょうかね。そうですね。フィリピンもなんか行くってなったらみんな発展途上国っていうイメージすごい強くて、私自身も正直あの発展途上国っていうなんかすごいレッテル貼って行ったんですけど、実際行ってみると日本よりも優れてる点めちゃくちゃあるし、逆に日本の大学生よりもフィリピンの大学生の方がすごい勉強熱心だったりとか、なんだろう、そのレッテルで買ってみてしまうんじゃなくて、もっとなんか違う側面から見た事実を伝えられたらいいなと。ああ、いや、すごいそれは確かになって思います。三輪明宏さんが、その、見えるものは見なさんなっていう言葉があるんですけど、まあ、まさにそれですね、聞いててすごい思いました。なんか、その、なんだろうな。その見栄えとかそれが全てじゃないんだよって、そんな一番大切なのはその中隠れてる何かなんだよっていうことですよね。それがきっとアナウンサーとかそのマイクを持って伝えたかったのかなって思いますね。でここであのアナウンサーとしてではなくて、MC、そのイベントの会社の MC になってということだったんですけど、で、この MC としてのそのお仕事の中で、その辛かったこととか、あったりしましたか？それとも、もうこれは自分にぴったりだな、みたいな感じのお仕事でしたか？なかったこと。なんか最初は、仕事が全然なかったことですね。ああ、それはどうしてですか？やっぱりそのイベ事務所だったので先輩方がたくさん仕事を抱えていまして、なるほど。下積みから、うんうんうん。あの登っていくしかなくて、なんでひたすらティッシュ配りをする日々だったりとか、なるほど。同級生とかが駅であの出社していくところとかに自分がこうやって「おはようございます」ティッシュとかチラシをすごい配りまくるっていう時期もあって。複雑ですね。最初はすごく「あれ？」みたいな、これが私のやりたかった仕事なのかなとか正直悩んだりとかした時期もあったんですけど。いやでもやるからには他の子よりも私は自分のできることを考えて一番に結果を出してやるって思って配り方をすごいあのこだわってましたね。ああいやでもいいですね。ギャップでしんどかったですね。まあ、ちょっと私はまだその社会に出ていないのでわからないんですけどもきっと自分が思ったこと以上にいろいろ思い通りにいかないんだろうなっていろんな大人の人の話を聞いてて思います。そうですね、なかなか、それも必死配りが何ヶ月とかぐらいだったらいいんですけど、結構もう年単位でやってたんで、年単位なかなか、そうなんですよ、なかなかステージに立ったりとか、マイクを持つ機会がなくって。年単位本当に、ね、
本当になんか自分の目標、ちゃんとこれをステップアップにしてやっていくぞっていう目標がなかったら、多分ただのティッシュ配りだったと思うんですけど、じゃあここで何を自分は得るのかとか考えて、すごい、とりあえずは意味を持たせるっていう。あねえ、だえ、それはどれぐらいされてたんですか？マイク初めて持ったのが何ヶ月だろう、半年以上経ってからかな、初めてもう本当に1回持ってみたいな。その後もずっとティッシュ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 、たまにマイクティッシュティッシュティッシュ。ああ、そうなんだ。へえ、自分だったら、もう私だったら自分を見失いそうになります。ティッシュのために生まれてきたよって思っちゃいますね。なんか大学出てティッシュ配ってて、だからますよ、ね、友達とランチとかしてて、最近どうしたの、ティッシュ配ってるって、あとってなりますよね。うん、でも私が配ったティッシュが一番人気になるっていう、実績を積み、すごい、おプロ意識ですね、常に。そうですね、たまに今でティッシュもらったら、ああ、私ならこれもう30分でさばけるな。いやー、でも何でもプロ意識大切ですね。無駄なことはないなって思いますね。本当に、いや、でも最近も私もそれをすごく実感しています。もうなんか無駄だと思える時間もすごい自分にとっての学びだったなって振り返って思うことあります。もったいないですよね。なんか無駄だなって思って過ごすんだったらね、何か欲しいあるという、なんか関西人の大切さなのかもしれないですけど、起業家精神みたいなの強いですよね。でもね、そうですね。で、MC としてその、まあ、お仕事もきっと増えてきたとは思うんですけれども、この時にちょうどコロナになってしまったとその聞いたのですが、これはここでは仕事は全てキャンセルと。そうなんですよ。年間契約、なんかそれこそやっと仕事をつかめるようになったら、年間でお仕事をもらったり、毎日この日、うん、そうですよね、イベントですもんね。本当にあのスポーツの試合だったら、会場でとかっていうのがあるんですけど、全部決まったなって思った時に、もうコロナで、すべてキャンセルになって、ティッシュすら配れない。あそっか、2年前ですよね。そうですね、2年前ですね、うん、そうなんですね。でそこで MC としての、じゃあここでお仕事は一旦その辞められたんですか？そうですね、もう辞めるというか、なくなっちゃったんで。あ、うんうん、そうですよね。そう、辞めるざるを得ないというか。でそっからじゃあまたお仕事を探したんですかね？そうですね、その時ぐらいからかな、そのちょっと前ぐらいから筋トレが趣味で通い出してたんで、でまあこれをとりあえずは仕事にしようかっていうことでパーソナルジムに行き転職しましたね。あ、え、パーソナルジム、うん、パーソナルジムに就職された。あ、そういうことですね。そうですね、トレーナーとカウンセラー、へえ、みたいな感じで。カウンセラーはあの食事の仕方とか、うんうんうん、どういう目標を立てるかとか、そういうのを一緒に相談していくみたいな仕事です。ああ、そうだったんですね。で、じゃあその時は食事オンリーだったんでしょうか、それともそのトレーニングの
方法とかも教える。トレーニングも、はい、入って。勉強ってどうされたんですか？やっぱりその自分で教えるためにはその自分も勉強しなきゃいけないと思うんですけど、それってどういうふうにされたんですか？ひたすらインプットとアウトプットを繰り返すって感じで、ね、教えてもらったトレーニングとか指導っていうのを一回自分の体でも試して、自分でしっかり聞かせるようにいろいろ試行錯誤して、それをお客様に、うん、はい、教えるっていう。じゃあなんかそのすみません、めちゃめちゃ初心者なんですけど、あのじゃあ教科書とかなんかそういうものではなくて、直接その先輩とかから教えてもらうみたいな。もうありますし、あのちゃんと本読んで勉強して、ああ、うんうん、まあ、半分って感じですかね。ああ、そうなんですね。それって慣れるまでにどれぐらいかかりましたか？ね、慣れるまでに、トレーナーは早かったです。ティッシュ配りもせず。ああ、そうですよね。数週間研修して、もう、あの、一緒に、先輩と一緒に入らせてもらったり、で、徐々に独り立ちっていう感じです。ああ、そうなんですね。で、そこで、それは、MG のお仕事が終わって直後だったんですか？その間に何かそのされていたこととかとかはなくという感じ？そうですね。直後、ちょっとかぶってたぐらいかな。ああ、うんうんうん。仕事がぼつぼつなくなり始めぐらいに、ジムも入り出して、うんうんうん、で、いよいよなくなって、で、ジムに行った。ああ、で、その、ボディービルとか、その、いろいろ本格的と、まあ、この入った時も本格的だったとは思うんですけれども、どれぐらいの頃からその、決意というか、インフルエンサー的なその立場になろうって思われたんですか？ね、最初は特に何だろう、インフルエンサーになろうみたいなのはなかったんですけど、うん、イベントの MC の仕事してる時とかに、あんまり周りで筋トレをしてる女の子はいなかったので、うんうん、SNS で唯一反響があったのが筋トレっていうのもあって。じゃあこの強みをもっと出していこうかということです。そこから SNS はちょこちょこ頑張り出しました、ね、へー、 SNS です。でもすごく大変ですよね、その継続的にやらなきゃいけないとか、あとはまあ YouTube とか、あとは、まあ、その SNS っていうのがインスタグラムですか？そうですね、インスタですね。うん、インスタか。そうなんですね。で、ちょっとお待ちください。何かその自分のロールモデルになったなとか、そのこの人目指したいなとかいう方っていらっしゃいましたか？ロールモデル、そうですね。あの、ジムの仕事してから、その後、スポーツ高橋っていう、スポーツ用品店、うんうん、大阪で100年続く会社なんですけど、うんうんうん、そこで働き出したんですけど、そこに先にいた大先輩のキャッスルひとみんさんっていう方がいるんですけど、うん、ランニングインフルエンサーってナンバーワンの方、へえー、すごい。でフォロワーも8万人ぐらいで、その方が私の先輩だったんですけど、うんうん、その方がまさに私が憧れてるロールモデルでして、うーん、お子さんが3、
4人、え、3人だっけ、ちょっと忘れちゃった。お子さんいて、ママさんなんですけど、もうめちゃくちゃパワフルに動き回ってて、ご自身のランニングクラブがあったりとか、マラソンイベントとかに毎週末行って、走ったり、MC したりするんですけど、それでも、ちゃんとお家のご飯は、すっごく豪華に品数多く用意されてて、めちゃくちゃ美味しそうなんですよ。で、それでいて、そのフォロワーさんとか一緒に走るランナーさんに対しての声かけとかも、もう、なんだろうな、存在がパワースポットって感じなんですよ。もう、ああ、存在がパワースポット。本当に声かける言葉も、本当に心をつかまれるというか、なんか、あ、頑張ろうって本当に思えるモチベーションになる声かけができる方で、すごい。この人だからこんなに人が集まって、ランニング界でナンバーワンのインフルエンサーって言われるんだろうなっていう、すごいいろんな魅力を持ってる女性なので、うんうん、私自身も、なんだろう、もし今後母親になったとしても、母親とはなんか家にいて、そういう子供の世話をして、とかだけじゃなくて、そのキャッスルひとみさんみたいに、母親っていう一面もありつつ、そういうお仕事でのランナーとか、私だとフィットネスモデルとか、ビキニ選手っていう一面もありつつ、いろんな一面を持って、すごくマルチに活躍できる人になりたいなと、キャッスルさん見て思いましたね。なるほど、そうですよね。なんか一つに絞らなくていいなって私も思いました、それを聞いてて。何でもそうですけど、そのなんかよく何になりたいのとか、夢って何って言われると、なんか一つに絞りがちだと思うんですけど、そのお母さんやりながら何かをやって、また何かをやってみたいな感じね。なんかなんだろう、こうあるべきみたいなのをすべてなくして、じゃあ自分が何をやりたいのかっていうのを常に考えて、なと思って、素晴らしいです、ありがとうございます。じゃあちょっともう終盤に差し掛かっているんですけれども、きっと今そのまあ、最初の自己紹介でもされたように、その、パーソナルトレーナー、 SNS の運用、イベント企画とか、ダイビングショップのスタッフさんとか、あとプロテインのプロデュースなどもされていると思うんですけれども、そのこれからのその展望とか、これからもっとこういうことやっていきたいなみたいなものって、美輪さん自身何か考えていらっしゃることってありますか？そうですね、やっと人前に出ることをずっといろいろしてきて、自分自身の発信力みたいなものが少しずつなんですけどついてきたのが現在なので、じゃあこの発信力を使って自分は何を伝えたいのかっていうのを考えたときに、やっぱり福祉系のことに自分自身は興味があったり、そのスポットライトを浴びない部分っていうのを表に出していくことをしたいなと思っているので、自分の今やっているプロテインのプロデュースも何か福祉のことを絡めたりとか、今自分のできるテリトリーの中で、じゃあ違うその福祉要素を含んでもっと発信していくっていうのをやっていきたいなと思ってて、全然そんなまだ力はキャッスルさんとかみたいについてないんですけど、自分が何か伝えることによって何かいい方向に社会が変わったり変化がしたり変化したりとかできたらいいなと思ってます。素晴らしいです、ありがとうございます。その
テーマにもあるのですけれども、最後にそのらしさは自分で作る、その人生の磨き方とはというので、その皆さんにちょっと自分らしさってどういうふうにその考えていけばいいのかとか、何かそのアドバイスみたいなコツみたいなのがあったら、ぜひちょっと教えていただきたいなと思うんですけれども、何かありますか？おすすめは筋トレをこと筋トレ、というのも、その筋トレをするって自分の筋肉と向き合う時間じゃないですか、うん、筋トレって一生懸命やってたら他のなんか余計なこと考えれないぐらい、頭空っぽになるぐらい自分自身と向き合う時間になるので、そういった自分と向き合う時間を習慣的に作ることによって、自分は本当は何がしたいのかとか、どういう人なのかとかを考えるきっかけを持てると思うんですよ。なんか、やりたいことを見つからないとか、どうなっていくかわからないっていう人は、自分自身の声を聞くことをまずはしてほしいなって思いますね。なので、向き合う時間を作る、筋トレしよう。素晴らしい、ありがとうございます。ちょっと私も頑張っていこうと思います。自分もすごくその筋トレというか、自分と向き合う時間とか、自分に使ってるその時間っていうのが多分私は好きなんですけど、まさしくなんか、やっぱりすごい辛いじゃないですか。その今日も足トレなんですけど、嫌だなとか思いながら辛いんですけど、やっぱりでもその時間っていうのはすごく、自分が何を本当にしていきたいのかとか、自分が何を考えているのかとか、自分が何だろうな、その、まあ、言ってくださったように向き合う時間になってると思うんで、その忙しい人たちもね、これ見てくださってる方もいると思うんですけど頑張っていきましょうマイペースで、はい、無理せずで、ありがとうございます。ちょっと早くなってしまうんですけれども、今日はそうですね、PTEXの方からも今日はまだいないので、ここでちょっと終わらせて締めくくらせていただこうかなと思います。はい、はい、今日はあの朝からありがとうございました。ありがとうございました。失礼します。ありがとうございます。